1989年でミャンマーで民主化運動に参加して軍事政権からクーデターをされちゃって民主化に参加した人たちが、捕まる可能性が出てきたのでそれで逃げました。お店始まった時にはまず、全然やったことないのベスネなのでミャンマーの料理も、他のアジア料理と同じ美味しいで食べられるようにはちょっといろいろ考えて紹介したんですけれど、最初はちょっと大変になっちゃったんですよね。モヒンガは、ミャンマーの、トレディションで食べ物ですね、文化の食べ物。やっぱりミャンマーになったらモヒンガで言われちゃったんですけど、米から作ったの麺の上で魚のスープ、温かいのを乗せて、あと他のタッピーの天ぷらとかなどが入れて食べるの食べ物ですね。日本だったらちょっとラーメンみたいになってるんですけど、ラーメンとはちょっと違うなので、スープは魚からベースを作ってるんで、その中で一番有名のはナマズですね。ミャンマーのナマズは日本のナマズとちょっと違うなので、泥臭いとかなのか、その匂いがないなので美味しいで、みんなが言われてしまうね。ミャンマーで、多分ミャンマーしかないかもしれないんですけど、普通の飲むのお茶の葉っぱを漬物にして、味はいろいろ合うんですよね。辛いとか酸っぱいとかしょっぱいとか、いろいろ味付けて、それを何十種類の豆の揚げ物に混ぜて、あと他の材料味入れて食べるの文化で、ミャンマーは昔何百年前からあるんですよね。これも、お茶の葉っぱのサラダで言われたんですけど、それもミャンマーの文化の一つの食べ物ですよ。ミャンマーで一番有名でデザートになったら、そのパルダって名前ですね。それ日本だったらちょっとパフェみたいなやつですね。その中で例えばフルーツとかケーキとか、アイスとか、あと、いちごの味とか、いろいろな味をつけて、その飲み物の中で食べ物も入れて混ぜて食べるの、ジュースでもないし、デザートでもないしですね、それ混ぜたの方法ですね。